はようございます。大会会場に到着しました。久しぶりの長居公園です。ちょっと早く着きすぎてまだ受付が始まってませんでした。シーズンのフルマラソンは全て終わったんですけど、フルマラソンのペースの復習をしっかりやっておこうということで、今日はレースペースの4分45秒ぐらいで30キロ走りたいと思います。ペーサーさんもいてくださるみたいなので、最後までしっかり余裕を持ってついていけたらと思います。では行ってきます。で、ただ皆さんに本当に気をつけていただいたのが20度、ぐらいまで上がるんですけれども、体感でいうと夏場の25度30度ぐらいになるんじゃないかなと思います。皆さん全然暑さに慣れてないので、慣れていないこの暑さで本当に危険です。
メだ。今日はズームフライ4のジーナで撮影しております。まだまだ余裕はありますが、若干オーバーペースな感じもしております。風きつい。まもなく目標です。442ナイスペース。暑くなってきました。早朝ランを繰り返していたので、こんな暑さはなかなかです。まだまだ序盤なんで、楽に丸く省エネでいきたいと思います。綺麗な7キロ、すごくいいペースで刻んでおります。ナイスペース。風がきついな。手作り位置。9キロ。まだまだ余裕があります。おはようございます。もうすぐ実況です。ここまではペーサーさんにぺったりくっついて楽させてもらってます。実況11キロ。水分補給しておきます。続いてマグを剥いていきましょう。この集団は強者揃いで安定感がありますね。12キロ。ナイスペース。13キロ。日陰がありがたい。
14キロ淡々と行きましょう。どう？15キロ来ましたね。やっぱ暑いですね今日。出るこの辺で来る。気にするだけです。4分ペース。早いな。背中ついてこう。ここで。はい。さあ、YouTuber、京ラブチャンネルさんですね。京ラブチャンネルよ、いいペースで刻んでます。気温は20度くらいありそうです。思った以上に汗かいてます。水分補給。18キロ、京ラブチャンネル、最近京ファイト。2分30秒ペース。そろそろ20キロです。さすがに暑いです。20キロ。435、かなりいいペースでここまで来ました。ここからはサバイバル、最後まで食い下がります。結構早いですね。いただきます。サバイバルになってきました。私自身生き残れるのか。京都の京に
ランニング生活。ランニング生活。はい。よし。ここまでしたら。はい。お願いします。ランニング生活。はい。見てます。ありがとうございます。いいです、今日は。嬉しいな。水分補給。追い風、ここで負けたらあかん。29キロラスト1キロ
ず今日の心配くんの調子はどうなったでしょうか。心配くんは大丈夫やけど、この疲れ方は足くんどうでしょう。両足くんですね。両足くんですね。多分今日は両足くんがだいぶ頑張ったのかな。はい、はい、おそらく今日の動画も上がるんじゃないかなと思いますので、やるのでぜひお見ていただければなと思います。はい、感想少年ぜひともらってください。ありがとうございました。ありがとうございました。最後接戦すると思わへんかったし、いやなんかいい感じに、ね、上がってきったんで、なんか譲ってくれるんか思ったらまた前に出て、おつなげないでよ。いやでもおかげで頑張りました。ありがとうございました。こんな感じです。いや頑張りました。やっぱり暑くなりましたね。まあ真夏とは違うと言っても暑熱順化できてないんで結構苦しかったです。ペーサーさんが結構ずっといいペースで引っ張ってくれたんで思った以上の推移ができました。良かったです。ちなみに次のマラソン大会は4月の片野マラソン、5月のサバ会場ウルトラマラソンです。